来了，我ボスからしょぼれるつの。楽しいよ。出てくところから風景見てるより買いましたよ。5年だか2年前に区画が地下に入るされたから高価になるからなんかね、その歌が近く。あ、そうです。YouTube に全部上がってます。もう一回やり直しみたいな。お待たせいたしました。本日は特急ロマンスカーをご利用くださいまして誠にありがとうございます。箱根23号箱根湯本行きです。この先の停車駅と到着時刻のご案内をいたします。次の町田に12時38分、小田原に13時10分、終点箱根湯本に13時36分となります。お手洗い清潔教室は4号車と8号車にございます。携帯電話、スマートフォンはマナーモードにお付けをし、通話はデッキでお願いをいたします。また、これらの車両、禁煙となっております。ご協力をお願いいたします。これより車両の内容がご用のお客様はお知らせください。本日そのロマンスカーを担当いたします車掌は北見社長区小宮山です。終点の箱根湯本までご案内をいたします。どうぞよろしくお願いいたします。こういうものが緑のカートンで。プチプチはごめん、プチプチか。それ美味しい。ちょっとした入れです。骨は勝てないよね。ベッドもいないの？
返した感じで死んじゃうあれ仏さんは死んじゃったしみたいなさ話なんです